ひろしのぼっちキャンプ。いやー、ここ超いいね。秋の初めの宮城の森で一人の時間を過ごします。おいおい、一番のギアを見落としてないかい？ヒロシというギアだよ。焚き火がひろしを赤く染めたら、贅沢な焚き火だよこれ。11月23日夜10時放送。お楽しみに。